日本史吾妻鏡の謎。鎌倉時代に書かれた歴史書吾妻鏡には謎が多い。誰がいつどのような目的で書いたのかが不明なのである。また源頼朝、頼家、実朝の三代で源氏将軍が終わったのはなぜなのだろうか。吾妻鏡に隠された謎を詳しく検証してみたい。吾妻鏡は鎌倉時代の後半に北条氏によって執筆されたとされている。ところがいつ誰がどのような目的のために執筆したのかは分かっていない。吾妻鏡を読んでみると、源頼朝、頼家、そして実朝の源氏の三代将軍については悪評価が目立つのである。ところが北条氏、特に北条泰時とその子孫である北条徳宗家についての悪い評価は全く見ることができない。徳宗家とは北条泰時の法名に由来して名付けられたが、代々徳宗家の当主は執権以上に権力を握ったと言われている。そのため源氏将軍を排して北条氏が幕府の権力を握ったことを正当化するために、北条徳宗家の関係者が吾妻鏡を編纂したと考えられるのである。では具体的に吾妻鏡のどの部分が事実を歪曲しているのかを見ていきたい。まず初代将軍の源頼朝についてである。源頼朝は鎌倉幕府を創設した功労者であり、吾妻鏡もさすがに頼朝についてはあまり悪行を並べるようなことはしていない。頼朝に関する記述で不可解なのは、その逝去前後の3年間の記述が吾妻鏡からすっぽりと抜け落ちていることである。頼朝は1199年正治元年、落馬が原因で逝去したとされている。ところが吾妻鏡には1197年から1199年までの約3年間の記事が全く記録されていないのである。そのため頼朝は何者かに暗殺されたために吾妻鏡のこの部分が抜き取られたなどの説が唱えられた。近年では源頼朝はこの3年間で老人性地方省になったのではないかと考えられている。名誉ある初代の鎌倉幕府の将軍が地方省になったとは書けないので、北条氏が割愛したとされているのである。何しろ吾妻鏡には北条氏に都合の悪いことは一切書かないという暗黙のルールが存在する。さらに北条氏を正当化するために嘘を書くということも平然と行われているのである。これらのルールを知った上で吾妻鏡を読んでみると新たな事実が分かってくる。第2代の源頼家が悪行を尽くした将軍であったと吾妻鏡に書かれている事実である。頼家は蹴鞠が好きで連日政務を投げ打って蹴鞠に熱中したと吾妻鏡には書かれている。また足立景盛の愛称を横取りして景盛を殺そうとして母の北条政子に止められたとも記述されている。結局頼家は北条時政によって伊豆の修善寺に幽閉された後に殺されるのである。すると頼家の数々の悪行は
北条氏を正当化するための嘘ではないのかという疑問が湧いてくる。さらに頼家に代わって将軍になった源実朝も武芸を嫌い、和歌や蹴鞠に夢中になったと吾妻鏡には書かれている。跡継ぎのない実朝は後鳥羽上皇に接近して上皇の皇子を次期将軍に迎えることが内定する。この決定に源氏の血を引く公暁が反発して実朝を暗殺するが、吾妻鏡はなぜか公暁の単独犯行だと断定している。ところが吾妻鏡以外の資料によれば、実際は4人の僧侶が公暁の共犯者だとして鶴岡八幡宮を追放されているのである。そしてその4人はいずれも平家の出身者で、そのうちの3人は北条氏の紹介で鶴岡八幡宮に入門した僧侶なのである。振り返ってみれば、北条氏をはじめ多くの御家人たちは平家の出身者である。源氏将軍が断絶したとされる実朝暗殺の重大事件が公暁の単独犯行として片付けられ、その後真相究明された形跡は見当たらない。平家出身者の多い鎌倉では、源氏将軍が存続しようがはたまた断絶しようが大した問題ではなかったようなのである。むしろ傀儡ではなく主導権を握ろうとする源氏の将軍は、北条氏や御家人たちには邪魔者だったのかもしれない。ところで吾妻鏡は1266年文永3年でその記録が終わっている。文永3年といえば文永公安の元寇があった時代である。元寇によって日本国内は荒れ、以後北条氏が内紛を起こして鎌倉幕府は崩壊に向かっていく。おそらく吾妻鏡が書かれた時期は北条徳宗家が徐々に権勢を失っていく時代であった。そんな時代に北条徳宗家の関係者が北条時政や義時、そして泰時の北条氏の古き良き時代に時を戻そうと考えた。北条氏がいかに鎌倉幕府を苦労して築き上げたのかを御家人たちに知らしめるために吾妻鏡が執筆されたのではないだろうか。そのために北条氏にとって都合の悪い部分はすべて削除され、嘘が盛り込まれたのである。そして北条氏を美化し正当化するために源氏三代の将軍たちの悪行を書き立てたに違いない。北条義時が朝廷を倒してその後650年にわたる武家政権の礎を築いたことは事実である。しかし地方の一豪族に過ぎなかった北条氏が武家政権のトップに君臨し続けるためには吾妻鏡のような歴史書が必要だったのかもしれない。後に徳川家康はこの吾妻鏡を座右の書として天下を治めた。家康はどうする家康と迷った時に吾妻鏡を読み返して参考にしたようである。その意味で吾妻鏡の作者は北条氏の時代を延命させることはできなかったが、武家社会を存続させることには大いに成功したのである。